どうも、こんばんは、NM です。今回は、ハンターハンターグリードアドベンチャー。長い長いメンテナンスが、開けたわけじゃないんだけど、一時的にゲームができるようになっているので、今回は早速ですね、ガシャの方を回していきたいと思います。で、リセマラはしてないんだけど、最初の10連で、クラピカの S ランクのスキルカードとキャラが解放されて、ゴンの、このジャンケングー、渾身が、当たったので、まあまあいい方なんじゃないかなと。で、今回50連ぐらい回して、ハンターハンターで一番好きなキルアが欲しいんですよね。まあこれスキルカードなんだけど、キャラでキルアを解放したい。S ランクのキャラ、星5のキャラ、星5のキャラは、何体いるんだかな。ヒソカとかウボウキンとかビスケとかいるんですけど、その他いたかな、ちょっと思い出せないんだが、今回はキルアを解放したいということで、キルアを狙って引いていこうかなと思います。かけら1以上確定で20、かけら20個でキャラ1体確定で解放ですね。でその20個かけらが出る確率が 3% かな。はい、ということでですね、まあスキルカードも欲しいんですけど、まあキャラ解放したいということでいきましょう。演出的には虹があるのかな。虹で、星5が確定と。あ、これ虹じゃね、これ虹なのでは。あ、違うかった、全然違うかった虹はね、なんかね、あの出てくる瞬間にピキーンってなるんだよね、確か。なんかあのストーリー進めてたんだけど、あの降臨、あ、これ4ですね。あ、 A か。あの降臨のさ、ウボウキンの降臨、中級でボコボコにやられてさ、強くね。あ、これはあれだぞ。S。オーケー、鳴神ですね。これはスキルカードだな。おっと？なるほどね。S ね。スキルカードね。キャラが欲しいな。おー、かけら20でキャラ解放。クラピカ。持ってるから、これなんだろう。あれになるのかな？なんか。重ねたらなんかあったっけ、ちょっとそこ見てないんだけど、レベル4ぐらいまで上がるんだっけこのゲーム確か。でもう一回10連行こう。キルアが欲しいな、どうにかな。タップ、これまあまだ始めてさ、全然立ってないからわかんないけど、売ればなんて言うんだろうな、そういう恩恵あるんだろうか。多少なりとも帰ってきて、それが再利用できるみたいな、ポイントになるみたいな、あるんかな。お、これは A かな。うん。星4のキャラが出るときも、あ、待って、星4のキャラ、あの、キャラ解放って全部あれか、かけらが必要だから別に星4のキャラって出てこねえわ。これスキルカードが出て最後かけらでキャラが1体解放されるみたいな。お、ゴンが5つ出たのか。まあゴンはね、まだまだ解放で、ゴンなんかな、リセマラランキング見たんだけど、敵にはクラピカと同じぐらいだったのかな。ビスケが一番上だったのかな。だからなんかリセマラではビスケ引いたら一番いいんだろうけど、豚の丸焼き。スキルカードも重ねたりしてあれかな。ハンターハンター、その漫画持ってないんですよね。で、あのアニメもその2011年だっけ、あれなんかだいぶ前だから2011かな ?14 か ?14? いや、11かな、それぐらいのやつを一通り見ただけなんですよね。おっと、さあ。あれ、こんな。これ何の効果なんだろう。これ効果とかってなんか見れないよね。その出た瞬間のこの下の下書きってさ、あの、なんか設定っていうかさ、あれだよね。周囲の味方と控えからの HP か。あ、回復系のスキルカードか。なんかさ、あのゲームでやってって思うとさ、回復系のキャラってマジで強いよね、結局のところ。結局のところ回復系キャラ技が一番強い説あるな。これあれなんかな、10連引くとかけらは確定だけど1枚 S ランクのさ、スキルカードが1枚確定だったりする。
待って、今しかもかけら誰が出たか見てねえわ。まあキルアが欲しいって言ったらキルア来ねえからな。フラグ乱立飛車、地中からの奇襲。さて今回の、なるほどね。おっと2枚目か。なるほどね、ジャッジメントチェーンね。ジャッジメントチェーンも持ってるんだよね。おっとクラピッカー、待って、これラストなんだが。ラスト、キルは引くことは、できるのか。かけら、フェイタンじゃん。フェイタンもね、幻影旅団の中ではね、まあ、一番好きと言っても過言ではない。まだこのゲームのシステムよく理解してないから、まずそっからだな。なんか急にさ、なんかいつまでだっけ、13日ぐらい前だっけ、解放しますみたいな。びっくりしたよね本当に。俺このままメンテ開けないのかなと思ってたからさ。ひそかか、まあしゃあない。まあまた石溜まった行こうかな。ということで、キルアは出てないかな。ちょっと途中かけら何取れたか見てなかったんで、どっから見るんだっけ、かけら。キルア、キルア、キルアのかけらゼロなんだよね。あんまね、あのリセマラランキングは高くなかったんだけど、めっちゃかっこいいよね、このキルア。カンムルの。で、このクラピカが、かけらが40溜まれば、1個覚醒させられるのかな。っていうか、クラピカのかけら、40で1回覚醒で、レベルがさ、えげつねえな。レベル5までって言ったら、まあ、200個いるってこと？なかなかえげつないんだが、ということで、まあ一番解放できそうな羽毛金とゴンぐらいかな。ウボウキンあと10個だね。ゴンがあと14個で解放か。なるほど。まあしばらくクラピカ使っていこうかな、じゃあ。ということで、キャラ解放はできなかったんですが、まあね、まあまた懲りずにキルは狙って引いていこうかなと思います。というわけで、お疲れ様でした。また次回の実況動画でお会いしましょう。では。